岡からお伝えします。ホークスのファンフェスティバルが今日行われ、選手たちはファンとの楽しい時間を過ごしました。あとファンフェスいろいろ姿見れるから、プレーと違った姿見れるのが楽しみです。柳田選手の規格外の一発が見れることを期待します。ペイペイドームで今日行われたホークスのファンフェスティバル、新入団選手紹介では注目のドラフト1位ルーキー風間球太投手らがユニフォーム姿をファンの前で初披露しました。チームの柱になるように頑張っていくので、ファンの皆さんにはどんだけでお願いします。その後は選手同士のモノマネバトルや迫力満点のホームランダービーなどが行われ、ファンフェスティバルは大いに盛り上がりました。一方、ホークス選手が子どもたちに野球を教えるベースボールキッズは去年に引き続きオンラインで行われ、子どもたちは熱心に選手から指導を受けていました。